皆さんこんにちは。今期アニメ楽しまれてますでしょうか？4月も終わりましたので、今回は僕が現時点で追っているアニメタイトル18作品、作品名及び春アニメの全体的な印象を軽く語り、そして、野球の打線になぞらえてね、厳選したメンバーの紹介をしてみたいと思います。もちろん僕の独断と偏見なんですけど、何かの参考や良い刺激にしてもらえると嬉しいです。それでは行ってみましょう。まず僕が現時点で追い続けている作品はこちら18作品と、ゴールデンカムイが再放送なんで待ってる状態にはなっています。はい。全体的な印象としてはね、やっぱりね、楽しみ方が分かりやすいものが多いなと思いました。もう1話2話ぐらい見たら、大体その作品の楽しみ方っていうのが分かってくる。および、すでに1話とか2話の時点でその作品の魅力がね、ちゃんと発揮されてるタイトルがすごく多くて、ある意味完成度が高いと言えるんじゃないかなと思います。冬アニメとかね、その前の時とかってまだまだその作品がどういう方向性でいくのか、分かんなくて、だいぶ様子見していた気がするんですよね。振り返ってみれば、多分この時期はね、1ヶ月目の時期っていうのはだいたい25作品ぐらい自分は、追っていたんだけど、そういう意味ではもう自分が追って深くね、見ていきたいっていう作品をこんなに早い段階でね、見極めることができていることは自分は幸せだなと、感じてはいます。あと僕はそんなに得意ではないんですけど、ラブコメのバリエーション豊かですよね、今期って。今自分が追ってるものはね、ちょっと少なめでですね、僕の心のやばいやつと、お隣に銀河、ぐらいかなと。君は放課後インソムニアとが、ちょっとラブコメかどうかわからないんですが、そんなぐらいなんですけど、でもそこ含めてですね、小学校、中学校、高校、社会人とね、どれもバリエーションも豊かで被ってなくて、かなり出来がいいかなと、思ってますので、ラブコメ好きな人にはね、すごくいいシーズンなのかなと、思ったりはしています。あとはですね、作品としては僕が、好きなのはですね、何回も繰り返し見れる作品が好きなんですよね。ですので、そういう意味ではね、繰り返し見たい作品早めに選んでですね、何回も見れる環境、自分はなかなか嬉しいなと思ってます。続編に関してもですね、途中から入りやすいように作ってる方かなとは思われますね。1話ごとにある程度満足度のね、高い内容を出してくれてるんじゃないかなというふうに感じてますので、総合的に春アニメはね、みんなで楽しんでいくのにはすごくいいし、好きな作品を選んで、繰り返す見るっていうね、そういう楽しみ方もがっつり、向いてるんじゃないかなというふうには思われました。はい。この野球になぞらえて打線で組んでみたっていうのをね、これから話をするわけなんですけど、あくまでも自分の個人的なそのコンセプトに過ぎなくて、僕のチャンネルでは基本的にね、動画でちょっと深掘りのね、動画を出してみたりだとか、ライブでの感想共有なんかは気ままに、話をしてるんですけど、基本的にの作品同士を比較して優劣を決めるみたいなランキング的なことを、するっていうのはあまりしていないんですけど、ただなんていうか、そのせっかく同じシーズンに楽しい死んでるからこそ、共通点を見つけて盛り上がったりね、そういったところが楽しいなと。今期も特にすごく楽しくて、そもそもね、山田という名前のキャラクターがね、やたらと出てくると今期を山田のこと好きになっとったら間違いないやろみたいな ね、そんな感じがね、個人的には面白かったかなというふうに思いますし、他にも、最近だと、やたらとキャラクターの後ろ側に青い稲妻が走るっていう演出描写がですね、めちゃくちゃ多用されてるってね、こんなに偶然あるのってね、思う部分だとか、2日間のうちに3作品でアップルパイ見たよなとかね、そういったところが見えてきてですね、このあたりは含めて毎週ね、ライブなんかでね、楽しんだりもしています。はい。そんな感じでね、エンタメ性が高いかどうかちょっとわからないんですけど、楽しみながらですね、面白い部分みんなで見つけていこうぜという感じで、活動してますので、またね、そちらもね、一緒にね、楽しんでいただければ嬉しいかなというふうに思ってます。それではここからはですね、僕が特にその深掘りとかね、繰り返し見たりだとかね、みんなと感想を共有することによってね、より楽しんでいきたいと思ってる12作品をですね、野球の打順になぞらえてね、紹介してみようと思います。とはいえ12作品なので、一応ね、控え投手とね、代打とね補欠選手をね、一応置いてますけど、それなしにしたら9作品ってことになるかなというふうに思います。なおですね、僕は、何かをアニメのレビュー的な評価が上手ではありませんし、また野球のことは何にもね、分かってませんので、勝手なイメージになります。はい。皆さんが、いやだったらこれは何番の方が向いてるんじゃないかとかね、そういうご意見もありましたらね、教えてください。まずはトップバッター、スキップとローファーです。はい。
まあ守備位置的にはセカンドのイメージなんですけど、守備位置に関してはねちょっと僕よくわからないんでね、まあ今後はカットしようかなと思いますが、まあヒット率と今のところ全は素晴らしいんでね、そういった部分、あとはですね、まあチャンネルの顔っていうところでね、一番に挙げさせていただきました、本当にシナリオも演出もアニメーションも今のところね4はやってるんですけど、全は本当に素晴らしくて、めちゃくちゃ楽しませてもらってます、ジャンルとしてはスクールコメディ、田舎から出てきた主人公がいろんな人と、関わっていく青春ものですよね。でこれがねまあリアリティがある上にめちゃくちゃ明るく楽しめるんですよ。でその上でですねまあ何も考えなくてもねすごく明るく楽しいんだけど深読みが楽しいと、登場人物がまあ大体主観としてる人物が一人毎回出てきてですね、だからつまり片方の視点でだけ、見せられている作品なんだけど、でもじゃあ対面側の人物の視点で考えると全然違うものを見てるよねこの人はとかですね、視聴者だけが気づけるすれ違いなんかも起きていてですね、こうみんなであれこれね、考えるのも非常に楽しいっていう形なので、これもね繰り返し見るとね見え方が変わってくる作品だというふうに思います。でもこの作品に関しては本当にチャンネルとしてもね、プッシュしたいなと思っていて、まあ独占先行配信にはなってるんですけどね、そちらに関してはですね無料最新話放送っていうのに合わせてね同時視聴なんかもやってますので、もしご一緒いただける方がいたらですねよろしくお願いします、一応ねこうトップに上げるならこれかなというふうに思いました。続きまして2番は神なき世界の神様活動ですね。まあこれがね一番そのトリッキーな動きで周りを翻弄してくれるというかね、引っかき回してくれるというね、枠でここに置いてみましたけど、まあ一番癖が強くて多分好みが一番分かれる、作品だと思います。ジャンルはね異世界転生もののまあギャグ的なね、そういう作品にはなってるんですけど、舞台として宗教ってものが存在しない異世界で、宗教を立ち上げるという形にはなっていますが、基本的にはねやりたい放題のギャグなんですよね。で僕もね4話ぐらいまではいやどういう楽しみしていいんだろうかっていうところがね、まあ掴みきれなかった部分があったんですけどね、まあ4話にてなんかそれまでやっていたギャグとかね、まあむちゃくちゃやりたい放題やってるんだけど、キャラクター自身の行動はすごく一貫していて、そこにブレが全くなくてね、あとアニメーションとしてもねなんか CG とか含めたゲーム的な表現含めてですね、その異物感みたいなものが発生してるんだけど、それをまあ最新話においてはすごくうまい具合にね、使いこなしていたなというふうに、思いましたので、これはね自分最後まで追っていこうかなというふうに思いました、好みが一番分かれるんじゃないかなというふうには思うんですけど、まあまあトリッキーな動きで周りを翻弄してくれるという意味でね、何でもやってくると何でもありやと気をつけろという枠で2番に挙げさせてもらいました。3番バッターはドクターストーンですね。はい、まあ安定の効果力といいますか、まあ、ジャンルとしてはファンタジーサバイバルになってると思うんですよね、話は人類が滅びて数千年後の世界に復活した主人公たちが文明を復興するというね、話ではあります。これ3期ではあるんですけど、しっかり毎週面白くて、むしろ2期まででその状況的に滞っていた部分が回転しだしましたので、まあ、3期から入った人でも1話1話のまとまりの満足度は高いんじゃないかなというふうには思いますし、もちろん1期からね見てる人にとってはですねその積み重ねを、感じることができるので、より一層感慨深いと、思われます。もう3期は目標に向けてどんどん物語が進んでいってるので、なかなかに痛快な部分もありますし、あっと言わせるようなね、隠し要素なんかも多数あってですね、何より自分がこの作品の好きなところはその科学の力をね、使ってどんどん文明を発展させていくんだけど、科学交渉をめちゃくちゃちゃんと知ってるんだけど、枠組みはあくまでもファンタジーサバイバルのところですかね。つまり人間という存在にだけはどれだけ特別にも書いてもいいよっていうコンセプトで書かれてるんじゃないかなと思っていて、自分はこの作品性というかですね作品感が非常に、痛快だなというふうに思います。4番は天国大魔教ですね。もうこれはね完全に手法のイメージで勝手にね、イメージだけでつけました、まあこれね今2話まで YouTube とかで公開されてるのかな、結構ね独占配信っていうのが効いてるので地上波で見れなかった方がね、見るのが難しい作品にはなってるんですけど、これが本当に面白くて、ジャンルとしては SF サバイバルなんですよね。まあ文明が滅びてから十数年後の世界っていうね、いうところになってて、まだちょっと残骸が残っていたりするような
ところをですね、2人のね登場人物が進んでいく物語および謎の施設での話が並行して進んでいくというね、毎回これがねすごく面白くて、特にですね、やっぱりね何も説明されないまま話が進んでいくから謎がどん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 増えていってるようにも見えるんだけど、実はこれ風呂敷が畳まれていってる構造になってるよねっていうのがね、見えてくる部分です。何かっていうと、我々に対して誰も説明をしてくれないんですよ、世界観をね。だから最初はもう登場人物がどういうつもりなのかもわからないし、世界がどうなったのかもわからへんし、なんで滅びたのかもわからへんし、ね、どういう状態なのかも全然わからないまま進んでいくんやけど、話が進んでいくと謎は出てくるんですね。登場人物に対しては、その登場人物たちに関しては常に謎に直面していて、そこに翻弄されていくから話進んでないように見えるんだけど、視聴者としてはですね、あ、この情報は信用できるよねとか、あ、この情報がここで出てくるっていうことはね、こういう可能性はないかもしれんなっていうことで、情報めっちゃ増えていってるんですね。このシナリオ的な見せ方が本当にうまくて、ね、そして、終末世界、滅びた世界っていうものの映像化としてのね、センスも抜群。ね、またですね、ちょっと我々とは違う価値観の子供たちなんだけど、変わらない人間同士の、尊さみたいなものや、可愛さみたいなものがね、溢れていてですね、見ていて飽きないっていうね、ところだと思います。個人的にもすごく楽しんでますし、こちらは感想やね、考察動画なんかも、出してますので、一緒に楽しんでくださるね、方をね、募集しております。5番バッターは水星の魔女ですね。こちら機動戦士ガンダムシリーズでですね、去年やっていた分からの2クール目っていう形になってます。これはちょっとね途中から入るには、ややハードルが高い形になるのかなと思うんですけど、間違いのないね、効果力と1話1話の盛り上げ方がねすごくうまいんですよね。やっぱ終わった後の満足度めちゃくちゃ高いし、見てる人と一緒にね、楽しむにもすごく向いてる作品だと思われます。で、確かにそのガンダムっていうね、ジャンルで僕も全然わからないジャンルだったんですよ。 SF に関してもガンダムに関しても全然わからないジャンルであったんだけど、めちゃくちゃ僕は、楽しめていますので、はい、こちらね当てるなら4番か5番かなというふうには思いました。特に戦争とかロボットとかがね、バンバン要素として出てはくるんだけど、でも書かれてるのってやっぱり人物同士のやり取りね、人間ドラマっていうところが主軸になってる部分がですねすごく楽しいかなと、思います。映像的な演出とかね、比喩みたいな表現なんかもですねすごく興味深くて、楽しませてもらってます。もうこちらね僕ねガンダムのこと全然わからんしね、 SN のことも詳しくはないんだけど、観測考察、動画を出させてもらっていてですね、温かく見守ってもらってる感じになってます。6番バッターはバーディーウィングにしてみました。もうこちらはねもう孫うことなきもうゴルフアニメですよ。もうゴルフアニメという名のゴルフアニメですね。はい、ここはねある意味その2番バッター神なき世界の神様活動と同じようなトリッキーな、動きというかですね、コンセプトとして何をやってもいいっていうね、部分をちょっと感じるんだけど、基本的にノリはね昭和なんですよ。でノリは昭和なんだけど、切れ味はもう最新技術というかね、キレッキレっていう形で、展開とか演出とかはベタベタなんだけど、このベタベタ感っていうところに対して声優さんの演技も演出も絵面もね、全てがねめちゃくちゃね油乗ってるんですよ。油乗ってるからベタベタっていうわけではないんですけどね、本当にねこの何でもありの枠の中の一つではあるんだけど、世界観がっちり固まってて、もうその中で何をやっても面白ければ許されるというねコンセプトでね、バンバンやっていますので、作品の中ではこのラインナップの中では最もツッコミどころが多い、作品になってるのかなと、思うんですけど、ここまで来ると楽しみ方も分かってきてるで、そんな感じになって、めちゃくちゃシビアな展開とかもう登場人物なんか一切笑ってないね、状況であってもですね、その隠し要素、ユーモア要素ね、遊んでる要素っていうのがバンバン伝わってきてゲラゲラ笑えるってね、いうところだと思います。本当に真剣に作ってるし面白いってね、確信持って作ってるからこそね、笑える部分だなっていうところを感じますので、はい、自分はねバーディーウィングなんだかんだでねめちゃくちゃ楽しませてもらってますし、一番話題に出すのが多いのもバーディーウィングになっちゃってるかなというふうに思います。
あとはまあね、あの隠し要素ってほどじゃないんですけど、このバディウィングにもガンダム要素がだいぶ出てきていますので、僕ガンダムのネタってわからないんだけどね、水星の魔女と重ねて見ていくとなかなかね面白い要素なんかが、あるわけですよ。まあ片やね、孤児がモビルスーツの戦い、ロボットの戦いに巻き込まれてバンバンとね、バラバラに家族とバラバラにされていってて、もう片やですね、もう孤児がモビルスーツのプラモデルをバラバラにしてるみたいなね、そういう重ね方があってですね、なんかいろいろとね、楽しめる要素なんかはありかなというふうに思いましたんで、一応ね、あの5番バッターとね、その後ろ側にね、控えさせてもらいましたけど、こいつはね、何するかわからないんでね、油断できない作品だなというふうに思ってます。さて、こっからはいわゆる下位打線って呼ばれるものなのかな、明確に。なのでちょっと異世界系のものと青春系のものどっちを抑えるかなみたいなことで迷ったんですけど、とりあえずまあ3話から4話ぐらいまでね、4月全部見終えた状態での、自分の印象としてね、スタメンに挙げるならこっちかなと思いましたのでね、はい、7番バッターはですね、君は放課後インソムニアをね、挙げさせていただきます、ね、こちらはね青春もので、まあジャンルが天文部、に当たるのかなというふうに思ってます。で7番8番あたりはね、まだ僕もつかみきれてない要素なんかは、多いんで、期待という点でね、上がってる部分はあるんですけど、まあ登場人物がねすごく魅力的ですね、特にまあヒロイン勢はね、もう狙いすぎに見えるほどね、すんごい魅力的に、書かれているんですけど、ただその狙いすぎとも言えるようなあの女の子たちの魅力っていうところがですね、ちゃんとその前後の描写とかにね説明されてるしね、ちょっとした表情の変化が何を表していたんだろうっていうところもですね、例えば前の回を見ていたらね分かるようになっていたりね、ちょっと待っていたら明かされるようになったりってね、ちょっとねこれね繰り返してみたらですね、動線がすごくよく見えてですね面白いんですよね。キャラクターの行動原理とかですね、そのあの時にこう動いとったからこうしとったんやなっていうところも含めてね、全部つながっていて、で、特にまあ3話においてはですね、天文部の動きが始まりだしましたので、個人的にもめちゃくちゃ楽しいなというふうに感じてます。まあこっからの展開をね期待できる作品として、7番バッターに挙げさせていただきました。8番バッターはお隣に銀河ですね。こちらはまあ今期超豊作のねラブコメ陣の中で、まあ自分が一番ね、見やすい楽しみやすいっていうところでのチョイスになってくるかと思いますし、まだねそのちょっと未知数な部分もあるとは思います。はい、ただ自分の中ではラブコメって結構こう得意でない要素がすごく多かったり、乗り切れない部分がね強かったり、なんていうかそのこの作品自分は楽しめるんだけど、別に皆さんと一緒にこう感想を共有したいなのはちょっと気恥ずかしいなみたいなね、そういう作品が多いんですけどね、この作品はねそのそれらのちょっと障害を軽く乗り越えてくれましたのでね、まあ今週というか今期はこの作品みんなと追っていきたいなというふうに思っています、でまあジャンルとしましてはね SF でありラブコメであるっていうね、形になってますけど、まあ一番の特徴は SF 部分ではあるんだけど、登場人物たちがね、特にまあ、ラブコメを展開する2人が誠実な性格で情緒の安定した大人なんですよね、つまりまあ一般的なラブコメのイベントだとかハプニングだとか、そのラブコメが盛り上がる要素なんかっていうのをなかなかやりにくいんですよ。もう成人したいい大人なわけですからね、そして性格も誠実だってね、真面目だと、なるんですけど、そこをですねうまく動線を引いてくれるのが SF 要素であって、言ったらまあヒロインがちょっと宇宙人的な存在というか、まあ異質な存在なわけですね。で、冷静にこれ舞台を考えるとですね、ホラー SF とかのバッドエンドルートなんですよね。なんか地域のちょっと得体の知れない村に迷い込んだ主人公がね、まあラスボスの手にかかってしまってね、その傀儡になってしまったバッドエンドみたいなところの、もうバッドエンドルートに入るんですよ、1話の 初手からね、冷静に考えると。でもそれがねなぜかねラブコメになってるんですよね、しかもそこがうまく作品としての独自性になってる。ラブコメとしてよくある展開よね、ベタな展開だよね、お約束だよねってなるし、絵面的にすごい地味に見えるなと思って見てるんだけど、いやこれよく考えたらめちゃくちゃ怖くねってなったり、よく考えたらこんな普通に和やかな空気で進んでるのって異常だよねって、この異常性ってどこから来てるのってなったら、あ
この作品だから描けるものだよなってね、個人的にはねつながってきましたので、うん、インパクトは少ないんですけど、自分の中ではね安定感がすごくて心地よくて独自性の部分がね、興味深い作品だなと感じてますのでね、まあ、ラブコメの中でね、こちらを挙げさせていただきました。まあこのあたりも皆さんね、お好きのラブコメを選べばいいんじゃないかな今期はと思ったりはしています。そして最後の9番バッターは江戸前エルフでございます。はい、まあ言ってね、例えばこう上位打線とか4番とかにね比べたらですね、じゃあ下位打線はそんなに面白くないのかというかな、プッシュしてないのかってね、存在的に下なのかって、いう見え方がこうやって見るとね、出ちゃうんですよね。1番って一番面白いみたいにね見えるんだけど、まあそうではなくて、うん、やっぱり下位打線には下位打線の意味が多分あると思いますし、どちらかというとそのいわゆるね、守備側に重点を置いてる、例えばピッチャーをねやってる人だったりだとかですね、結構動かなきゃいけないサードだったりとかね、いろいろあると思うんですけど、まあ、そういった含む意味ではですね、しっかりと守りを任せられる、うん、安心して楽しむことができるっていう、意味でのその自分の中で安心して楽しめる下位打線プラスですね、なんか9番バッターって調べてみたらいろんな役割があるみたいで、でその中の一つにその上位打線につなぐ重要な役割っていうのが ねありましたので、うん、最後の締めっていう意味での9番でもあり、上位打線に安心してつなげられるね、そういう安定して楽しめる満足度の高い作品っていう意味でね、江戸前エルフをね上げさせていただきました。うん、これがね、金曜日の夜枠なんですよ。だから、1週間のね、一生懸命働いて帰ってきた最後のご褒美として、最後に待ってる癒しというね、ポジションとしてもね、この打席がいいんじゃないかなと、勝手に思ってます。まあ、前振りは置いといて、こちらのね、ジャンルはね、日常コメディと歴史ですね。うん、いわゆるまあエルフが、エルフというか神として祀られているエルフさんが、そのお月の巫女と雑談をするという日常コメディになっていますので、はい、コメディものではあります。ただまあ設定としてね、このエルフっていうのは400年以上前にね、この世界にまあ召喚されたっていうね、そういう異世界転生エルフであって400年間の歴史を見てきてるわけですね。だからこそですね、ちょっと出てくる言葉とかうんちく話なんかがですね、深みとか面白みがあってアカデミックにも楽しめると、ね、これは本当にその皆さんと感想をね共有したり、知識をね、共有する豆知識になんか一品加えるみたいなね、形で盛り上がることができますので、なんかワンクール楽しんでいくにはね最高の作品じゃないかなというふうに思ってますし、ある意味これもね一つこのチャンネルの顔にしたいなと思えるような作品にはなっています。うん、特にですね、まあこの日常コメディでこの舞台だとすると、そのこういう話が来るんじゃないかなと思われるんだけどね、意表をついたりはしてこないんだけど、考えうる最高の出来でね、毎回登場してきますので、ね、自分の中での満足度がめちゃくちゃ高い作品に、なります。で、まあ、400年間の歴史をね、ずっと見てきて、で言ったらですね、まあ、他の巫女と何回も何回もお別れと出会いを繰り返してきたエルフっていうのはですね、ドラマ性すごく乗せられるんだけど、そのドラマ性の乗せ方もすんごく適度なんでね、本当に穏やかに安心できるっていうね、作品にはなっています。はい、こちらに関してもですね、まあ、ちょっと興味ある方はね触れてみてほしいなというふうに思ってます。そんなわけで、まあ1番から9番までだとねこんな感じのラインナップになっています。ここからちょっとね、まあ付け足しではないんですけどね、一応別の役割としてね、まあ3作品挙げさせていただこうかなというふうに思います。まずは代打、クマクマクマベアのパンチですね。はい、クマクマクマベアの2期です。はい、まあ代打だったら一発ある選手を当てるのか、それともこう安定感のあるものを当てるのかで悩んだんですけど、まあ安定感側で選んでみました。うん、もしかしたらその控え投手のポジションと入れ替えた方がいいのかもしれませんけどね、そんな感じでですね、一応クマクマクマベアです。こちらはね2期になっていまして、まあジャンルとしましては、ゲーム的な、ちょっとゲーム的な要素の混じってる、絵本的な要素も混じってる、異世界にね、まあ行ってしまった主人公がですね、まあ異世界者として、ナロー系主人公、最強主人公として ね問題を解決していくという、まあ、ある意味そんなに目新しさはないわけですね、そう2期としましては。うん、ただなんていうか安定して楽しめるのと、それにまあプラスアルファしてちゃんとただ2期を出せ入れ続けてるんじゃなくて、1期からの成長とか変化がちゃんと書かれてるところが自分はかなり大きなポイントなんじゃないかなというふうには思います。
なんか一期の時には未熟だったキャラクターの成長が見えたりだとか、関係性が変化したことによってですね、一期の時の物語とは違う物語が、紡がれていたりだとか、逆にですね、一期に起きたイベントの延長線上で起きてきたイベントっていうのが書かれたりしてですね、みんなと一緒に一期の出来事なんかを振り返りながらね、追っていきたいなと思えるね、仕上がりになっていましたので ね、ここに置かせていただきました。いや、今期ね、いわゆるナロー系のね、異世界ものに対してはですね、結構作品ねあったりはするんでね、悩んだんですけど、自分の中ではちょっと、何回も振り返ったり何回も語ったりだとかですね、掘り下げていきたいなと思う作品としてね、こちらを、上げてみました。そんな感じにはなりますけど、これ続編ものではありますので、新アニメをね、楽しんでる人はね、この枠はね、何を入れるべきかね、アドバイスいただければ、嬉しいかなと思います。控え投資としてはマイホームヒーローね、ちょっとね、起用させていただきました。これはね、がっちりとサスペンスものですね。もしかしたらこれ僕の持ってるイメージでダイダと控え投資入れ替えた方がいいのかもしれませんけど、ともあれですね、この作品はね、あるその事情でね、殺人を行ってしまった主人公が家族を守るためにめちゃくちゃ悪戦苦闘するというね、ストーリーにはなっています。もうサスペンスとしての、ね、引きはね、抜群にになってるかなと思います。ただ物語の構造的になんかみんなで深掘りして考察するっていうのとはちょっと違うかなと思ってますし、あんまりライブでも語らないんですよね。その知識補足だと物騒な話になっちゃうわけですよ。その死体の処分する時ってこうした方がいいよねみたいな話になっちゃうんでね、あんまり語ってはいないですし、どちらかというとその完結した後に一気見した方がもしかしたら自分には向いてるのかなというふうにも思ってるんですけどね。いや、これはね、今期チェックしておきたい作品の中ではね、結構上位に上がるんじゃないかなと思いますので、とりあえずね、控え投資としてね、置かせていただきました。もう自分的にはサスペンスとしての引きのね、そのインパクトある部分というよりはちょいちょい出てくるね、そのユーモアの部分、を楽しませてもらってるかなと、そんな感じの印象ですね。補欠選手にはゴールデンカムイの3期を入れさせてもらってます。こちらの作品は単にね、放送のね、関係で延期を繰り返していて現在再放送中で、もうちょっとしたらですね、その最新話が放送されるっていうポジションでですね、ただ戻ってきたらやっぱりそのボリューミーな冒険者としてね、絶対自分が今期を抑えていくやろうなと、そんな感じになってますので、とりあえず補欠選手としてね、置いてる形にはなります。こうやって見ると冒険ストーリーをね、今期すごい多く自分が抑えてるなと、そんな感じの印象にはなってますね。だからこんな感じでラインナップ12人挙げたんだけどね、他にもね、なんていうか僕がちょっとチーム率いるのに向いてない作品なんかはあるわけですね。例えば2つ挙げるんだとすると、1つは僕の心のヤバいやつとかめちゃくちゃ仕上がりいいんですよ。学園ラブコメなんですけどね。そう、ただみんなとこう感想を共有するには僕はなかなかちょっと気恥ずかしい部分がね、強かったりだとかですね、結構下ネタも強めではありますので ね、このあたりね、でもね、語れないんだけどね、すんげーいい仕上がりなのよ。だから興味を持った方は見てほしいなと思いますし、あともう一つ挙げるなら例えば推しの子ですかね。こちら芸能界ものとサスペンス絡めた、内容にはなってるんですけど、これはね、アニメーションとしての出来がもうめちゃくちゃよくて、このシナリオやストーリーをどういう風に表現するかっていうところがめちゃくちゃ研ぎ澄まされている、作品になっていて、内容もね、面白いので、これも興味を持った方はちょっと見てみて、損はないんじゃないかなと、そんな感じのことを思ってます。そんなわけでですね、こんな感じで、スキップとローファー、神なき世界の神様活動、ドクターストーン、天国大魔教、水星の魔女、バーディーウィング、奇妙放課後インソムニア、お隣に銀河、江戸前エルフ、クマクマクマベア、マイホームヒーロー、ゴールデンカムイのね、夫人で、一応自分は打線を組んでみましたけど、いかがだったでしょうか。いやいや、この作品やったらこのね、番号が合ってるぞとかですね、いやいや、この作品をここに入れるべきだろうとか、僕だったらその作品よりもこの作品入れるなみたいなね、個人的なね、皆さんのそのね、打線をね、組んでみたっていうのをね、あったらまたね、コメントなんかで教えていただければと思いますし、僕がね、見立てたその作品の良さみたいなところが全然的外れやったらね、それはそれでね、楽しんでいただけるんじゃないかなというふうに思いますので、皆さんの感想も教えていただけると幸いです。最後までご視聴ありがとうございました。
このチャンネルでは僕が楽しんでる作品を中心に取り上げて、毎週感想とか注目ポイントなんかを共有していますし、はい、まあ1週間をね振り返って毎週ね1話ずつ語っていくライブなんかも行ってます。まあ基本的にね、好きな作品をねより楽しむことに僕が夢中になってしまってるせいで、レビュー的な信憑性とか解説的な生活性はねかなり低いんですけど、まあでも気に入って楽しんでる人の満足度を上げたり、あと作品自体のね価値を高められたらいいなと思ってね、メインに活動していますので、まあよろしければねご一緒いただければ幸いです。それではまたの機会がありましたらよろしくお願いします。遠山徹でした。